24時間ダラダラ配信、私フシダラチャンネルやっているフシダラと申します。さあ本日はね、ちょっとダークロードを使って遊んでいこうかなと思っているんですが、ダークロードのねアドオンにこのマテライズキューブという発電機の修理が完了するとダークロードの周りに10秒間ヘルファイアの柱を作り出すというこのアドオンがあるんですけど、これ発電機完了するとこうヘルファイアの柱がもう文字通りボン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 っていろんなところに出てくるというアドオンなんですけれども、これを使ってね今日は遊んでいこうかなということで、ガラクタで、発電機の修理が完了しそうなところの近くに行って探知不可で、で一応マインドブレーカーも入れて、で電池付きね、発電機が、完了すると迅速を得るというので、このなんとかマテライズキューブを当てていこうかなと思っております。でもう一個のねアドオンは何でもいいと思うんだけど、一応変身のクールダウン、これ一応ね集団ヒステリー入れてるんですけど、これがね集団ヒステリーが非常にこのダークロード相性がいいと僕は考えていて、っていうのも狼状態に攻撃入れた後すぐ狼状態になって、あれ追ってきてないなと思わせて、実は狼で追っているというのがね強いんじゃないかということで、ちょっと今日はねこの構成で遊んでいこうかなと。ただね、マテライズキューブの数がそんなないんでちゃんと取れるんでしょうか。それでは行きましょう。さあ忘れ去られた遺跡ですね、対戦よろしくお願いします。何気にダークロードでここ来るの初かも。さあ今回はちょっとマテライズキューブというねアドオンを使って遊んでいこうかなと。さあこれ集団ヒステリーと、狼が相性いいんじゃないかと。こんな来るの？オッケー、こんな暗かった、入ったよ。ファスン、いきますよ。電池付き&マインドブレーカー、そしてこれ一発入れた方がいいか、キャッチできた、なんならキャッチできたよ。オッケー、エスケープ is impossible。 いや勝っちゃうんじゃない、来てないね。道順が、お、こっちから行ったか。さあ、いや、あっさりあっさり勝ててしまうぞ、これでは。何？めっちゃ引っかかる。どこ行った？上上がったかも。やっぱ忘れ去られた遺跡さ。オッケーオッケー。ナイスラン。さあ、
当たんね。ゲッやったぜ。いいね。これさ、狼の姿でも当たるのいいね。Don't even try to escape. 狼の姿でも使えるっていうのはでかい。どこに来たこれ。ここも回ってるか。キズ入ったね。回してる？戻るか。さあ、普通にクロちゃん釣ればよかったんですが、まあいいでしょう。いいようにやられてます。しまっちゃったの？ガラクタ入った。あっちに来た。気づいてなかったのか？当たる。当たらないか。さあ当たるかなと思った。おお。今電池付きも利用して当てれるかなと思ったのに無理だったか。さあここ断筆入れて。うわマジか。角度悪かったか。めっちゃ痛当てられるんだけど。めっちゃロック入ってる音すんのよな。そろそろどっか回ってくれない？通常攻撃でよかったかも。あと2発残してるからな。どっか回れ。さあ入った。めっちゃキャッツ。お
ガラクタ単体で強いな。どこ今ま、ドーンってなった？こっちか。ダンヒツ。集団品整理なの多分ね。あ、危ねえ。What an emotional display.足跡べっとりなんだが。もう一回入ったかな。ビルでこれがやりたかったのか。マジか。どっか入った音したんだよな。かな。違う。あ、諦めてる。どこ上に湧くのかな。下に湧くときついね。あった。見えると思うんだよな。この狼モードなら。行かれちゃうか。いや、今弾あったね。どこだ。あ、今弾あったのにな。逆サイかれてるわ。分かんなかった。よいしょ。
そうか、ビルで処理か。ビアトリックス。そう、一発当たったんだけどな、今回。まあこれマップがちょっと有利だったかな。さあ、大モンド山のリゾートですね。対戦よろしくお願いします。ここなんかドラキュラ城が見えるって。お出ましたし、あれね、ドラキュラ城が見えるという。まあそれもそうなんですが、さあ新生大モンド、あんま分かってません。真ん中回してるか。さあ、さあ今回は発電機を回して、発電機が回るのを楽しみに変えるという。さあこれね、ダンヒスとね相性がいいね。ダンヒステリーとね、このオオカミ相性がいいのよね。なに、やばいやばい、急げ急げ、どこだガラクタ。あー遠いな。あそこ、あ、いけるか、いけるかも。え、いけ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 。当たんないよ。うわ、外した、もったいね。ちょっとイン気味に曲がるかなと思ったんだが、うまっ、いないんだけど、うまっ。いないってどういうこと。まあいいでしょう。一発も当てれてないの？痛いよ。さすがいいね。さすがに心音が聞こえてたか。ナンシー。ガラクタガラクタ。マジかよ。回せ回せ。こあっ、ちょっと、よっしゃ。なんと、ダンヒスも入ってたんじゃないか。よっしゃ、当たったぜ。ようやく決まったぜ。いや、だとして、だとして、あたり、あ、無理か。オッケー、いいよ。いいよいいよ。なに。うわー、そう、今のうまいわ。避けられなかった。今のうまかった。避けられなかったな。今のスタグレはうまかった。やられた。迅速迅速、電池付きにより、迅速も入れていけ。割っとくか。あれ、ガラクタ
いや、ただの防寒か。ただの防寒か。終わっとこう。来た。これを待っているのよ、俺は。発電しちゃうとまずいよね。くそ、ネアに一発入れられなかったにて。に入れられなかったみたいな。うまいんだよな。うまいんだよな、ねや。2回入れられてんだよな。当てらんないやん。どこだ。いける。このネアに当てらんなかったの。いって。ダヒス。ネアに一回スタングレネード入れられたの。いって。よいしょ。今なんか人影みたいに見えた気したんだけど。ちゃっ、あ、だめだめ、撃っちゃった、間違えて。よし。やはり狼ガラクタ、狼弾筆が相性いいね。よいしょ。よし、決心あるかな。ありそうだな。このそのネアはあるな。あるかな。ない。よし。このネアに2回もいられたかな。回すか。
け。当たらなくたっていい。開けてるか。いた。これよ。オッケー。あっぶな。オッケー。Fascinating。強かった。タクレめっちゃうまかったな。オッケー。この人しょずり。しょずりだった。よしよしよし、回してもらうことが楽しめるという。運よく全滅も取れてよかったかな。OK。 GG だよと。めちゃくちゃうまかったな。さあみんちゃん張り込み、おっぽうちね、スタグレ不滅不滅。なんだって。あ、マッコもあったんだ。あそこ撃てそうだったけどね。俺が狼で一回空振っちゃったとこ。うわ、ベルトを閉めろ。人々ベルトじゃねえか。なるほど、強かったぜ。リジンだよ。さあということでございまして、このマテライズキューブのね、発電機の修理が完了するとダークロードの周りに10秒間ヘルファイアの柱を作り出すで遊んできましたが、まあ当たらない。一応だからね、ガラクタ電池付きでこう迅速つけて追い回して当てるという、まあ一応逃げるところを制限させて自分の攻撃を当てるっていうのもまあいけるんですけど、まあ1回ぐらいは当てられたかな。でね、もう1個のアドオンね、結構迷ったんだけど、あの結局あのゲートの中にね、あのヘルファイアが出るウルレア入れましたけど、だからもう一個ね、いいアドオンが、ハマるアドオンがあればいいんだけどね。ただ、構成は、まあ、マインドブレーカー。これ、あの、スペバとかでね、が一番きついんで、マインドブレーカーも入れて、で、集団ヒステリーは単純に、このダークロードに相性がいいと思います。というのも、こう、心音なくなった状態での狼が強いんで、言ったら、チャッキーの、チャッキーの 4.6 の笑い声ないバージョンになれるんで、これ強いと思うね。シュレットもあるし、あと通常攻撃も打てるっていうので、集団ヒステリーもおすすめなんでね。いや、皆さんもぜひこのマテライズキューブで遊んでみてください。発電機がつくことが楽しみに変わるという、そういった構成でやってきましたよと。ということでご視聴ありがとうございました。他の動画でもダラダラしていってね。またね。バイバーイ。漫画原作ゲーム、映画小説原作ゲーム。不定期生配信ではデッドバイデイライトを中心に様々なゲームをしていますので、他の動画でもダラダラしていってね。登録力、おそらく8万5000まで上がるはずだ。バカだ。まさか。まだ上昇している。